まあ臨海もまさかエギを投げられるとは思ってない話で。おー、あ、まあまあ大きいですね。ええやろ。ほらブレードチーム任したけじゃ。頑張ります。まあ浮きは右に流れててラインは左にあるんですけど、一見これ差し先行に見えるんですけど、どうもですよ、多分浮きは左へ行きたがってるような気がするんですよね。だから多分浮きから下は差し先行になってないと思うんですけどね。多分これどこ投げてもいいかも全然わかんないですし、ちょっとやばいですねこれ。どこ狙えばいいか分からん、全然。30超え。あー、30番あるの。いらんか。いらんか。あ、もらって大丈夫。これ深いです、かなり。ああ、これ、おお。これ遠慮証言や。僕なんか、浮きはこっちへ行こうとしてるんですけど、潮はこっちへ。そうよ。ただラインはこっちへ行こうとする。そうそう。こっちが正解よ。だなんかでラインが先へ行こうとするんですね。ラインが先に行こうとする。はい。そう、潮が向こう行くよね。あっち行くよね。ということはもっとこっちへ投げてなんかいい感じに。おライン向こうからこう入れ込んだね。向こうから。こっちからじゃあこっち向こうされるやん。はい。行くよ。だから向こうの潮目の向こうからだから。あ、これ潮泡があるの。はいはい。で向こう泡の向こう側がちょっとジャバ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 ってなってる。はいはい。あっから入れたね。先これこっちや。バッカンここに持ってもはい。でまっすぐ投げて。ここら辺でラインをこれ潮に乗せたの。いい夢がね。潮がこっちについてる。はい。ラインをこの潮になってる。こっちの潮。こっちに。これで、まあだから糸をこう持っていかないから。こっちですか。糸はこっち。糸今糸やろ。見えてる。で潮目糸やろ。潮目と浮きはまっすぐになってる。はい。あれでよ。こんな感じで。これよ。普通に流れるやん。あら。見える浮き。はい。おるわ、ここに。はい。で、これでよ。立ち位置がじゃあちょっと悪く。そう、立ち位置こっちにやるけん、糸が変なんだよね。こんななる。そうです。こんなに。そう。だけん、これでやけ。こう持っていったらいい。これ向きになるんだったらもうあここに来たらよ。あ、これ。あ、はい。オラのとこ来てから、オラのとこでやったら、オラこっちでやっちゃう。
ちょっとここでじゃあこっちがき勉強させてもらいます。こっちがき多分ええとこやね。ちょっと国見さんずうずうしくですずうずうしくですいませんが、こっちで釣ってみてちょっと見せてもらえますか。それかしらんぞ。今浮きは右にどうでしょう。右に行こうとしてますね。さっきは左に行こうとしてましたよね。いやさっきだ、おらんな。入入れ方やけんにゃ。だろ。おいだ、ほら。いや。入れ方、こんな塩がボロボロ変わるけん。はい。まあひょっとしたら難しい。一回一回考えながらいけないからけんにゃ。で、いやいまだに全然わかんないですね。ちょっと難しいのよ、やっぱ。もうはやまだ、これでまた瞬間変わっちゃうけんにゃ。で、どう言ったらいいやろね。ずっと悩みよろ。はい悩むいうことは仕掛けが馴染んでない、馴染みにくい、はい食わん、あれ食わんかな食うかなあ、変な、糸が変なって、はいはいちょっとこう、戸惑いができてくる。はいじゃなくて、あこに投げてああやっていって、あこに仕掛けを持っていったら、まず食うかもしれん。夕顔、海を見ながら、こう、一頭一頭考えて、こっちで馴染まなったら、同じようにこっちに投げるわけじゃなくて、どうにかしようじゃなくて投げる場所をそうそう、塩を見て、はいまあ、立ち位置も関係あるからけど、はい立ち位置考えて塩を見て、まあ、言ったら人間が釣りやすい塩を見つけな。魚は刺しへ食わんけん。ああ意味わかるはいはいね、人間が釣りやすい塩を見て釣りやすいように流しよったら、魚も餌を食いやすいように仕掛けが流れていくけん食うがい、ね、人間が難しい仕掛けが馴染んでないいうことは、魚の棚まで仕掛けが入ってないけん、魚が食いにくいけん食わんないけん。そこをどうにかこうにか見つけないか、自分が釣りやすいところ、はい、であとポイントを見極めて、あこで食うがやったら立ち位置にして仕掛けをあこに振り込んで、あこに入れ込む、巻きへ打って巻けず刺しのをあこに狙うために流し込むような釣り方をやった方が数というか、まあ超過は上がるね。こっちの方がまだ単調な感じです。おこっちの簡単だ。ちょっとこっちで僕おやれ。全然言わん、全然。あ、その前にちょっと一枚取ってくれるか。あはいこれやりことあっちがやろかこれ今全然わからん。ポイントあの辺にあるのは間違いないんだけど、この持っていき方で果たしていいのかな。こうなっちゅうけどもこうなってるんで、で沖へ投げたらちょっと右沖へ行くような感じなのかな。これだったら食うはず、今この感じで。ただちょっと蒔絵さん投入点がちょっと悪いな今のじゃ。そう今一番いいとこ行った。はい今ダメ。はいとこ打ち損じないように。いやでももうちょっといやこれでいいはず。これで食うはずだ。よし食った。でかい。さあここで寄するのはまずいな。これ多分取れんパターンでしょうね。
これは食うという自信はあったけど、グレじゃないろうなこれは。グレやったら相当元気。おお、これじゃん。おお、お腹。おらないじゃん。よいしょ。ほら、あげたー。いや、クイーさんの教えのおかげです。そんなことはない。いやー、本当に。卵、写真撮る。あ、はい。撮影、撮影。いや、この角度で来るろうなと思ってて。はい。大体その自分が、はい、自分がいいにゃーって思うような角度が魚が食いやすいから、はい。よかった。ありがとうございます。ボスやったらもう俺車の中で何喋っていいか分からないしかも竿を下ろしときたのに食ってた。全然わからなかったあたり。おお。ちょっと抜き上げるのは危ないサイズ。あそこでもいいのか。あれみたいに大きな向こうに手前はこっち、手前はこっち。しかもこっちがすごい速い。前よけね。真後ろになるよけね、これね。だけど手前が速い。だけど狙うやったらもう、これやったら、顎狙うのよ。まっすぐ。妙なものが死んじゃうわ。あ、はい。浮いちゃうわ。顎らへんから狙う。顎のこっちの、よれてますからね。こっちに狙うたら、やっぱ逆潮すりようことになるけどね。今なんで食ったのか全然わからなくて。なんで食うたかって言うたら、潮が一瞬たるんでから。なんかこっちへ取られなくなって一瞬だけ。ほんで、向こうに行く潮があったの。まあ、どっちがか、向こうを釣り寄って、なんか潮がたるんだけ。どっちかというと若干当て。そうそう。じゃけ向こう見ててよかった。ああ、はい。ほんで、こっちの潮が緩んだけ。はい。ええ針ができたから、こう。糸を持ってくれる。ほんで、食うたかと思うわけ。一瞬取られなかったんで、あれーとかじゃなくて。これ多分こう当たり潮を難しいに釣ろうとしようけ、なかなか食わんけ、できたらこうと。言うたやろ。はい。あ、おいいお腹じゃん。ほら、普通に食うとは釣りやすいの、そっちの方が。い。そうですね。ね。で、素直に釣らないからね、やっぱ。上手に上でも3時。よいしょ。引くな、なんかこのぐらい。こんなにサイズはあれやのに。針が外れた。たもたも。跳ねたら海へ帰るな、こいつ。よいしょ。跳ねるな。よっしゃー。
きくないですよ。あ、まあまあやね。これは40ありますよ。惜しい。これが0やろ。惜しい。あ39点。 40だ、6ぐらいやりゃ。39.6ぐらいやりゃ。でかそう。今日一出ました。おあるじゃん。お。おえー。 44。 4。 4.5やりゃ。じゃあ、光さんに撮らせて。はい、撮って。楽しいぐらいだわ。あ、チームザオの。はい、今日の超過です。僕の超過が、だいたい30から34、5ぐらいの6匹。で、こっちが国見さんの超過。10匹で、44センチと39センチ。で、あとはもろもろ35、6のやつがいたり、30センチぐらいのやつがいたり。まあ、やっぱり違いますね。